はい、いつもありがとうございます。パーソナルブレイクで BTR さんですね。はい、アブソ一つです。で、今日ね、発送しますんで、明日着予定ですね。はい、ポケ取りよろしくお願いします。もう、まあ、ほぼもう3位3とうち一つがブックのような感じらしいですね。まあ、大体という感じで準備できますけど、49あたりでもパッチ入ってるし、10あたりを引くとボタンがついてたりっていうね、昨日何回か2回あったのかな。はい、じゃあ行きます。チャンスにタイフランスさん、あ、ルーキーのね、999のやつ、シェーンバーズですね。これはパラレルなさそうですね。999しかなさそうです。パラレル見たことないんで。はい、でこういう形式。まずは、お、パッチ2つ。あ、デビッド・ピーターソンさん、メッツだよね。メッツのピッチャーです。2つ窓のパッチで50枚限定ですね。三つ窓だと75。ちょっとその辺がね、わかりませんが、まあ、パッチが2箇所入ってる。まあ、だいたい1箇所が多いんですけど、2箇所は珍しいですね。おー、ジェイク・バーガーじゃないですか。はい。これ赤パラなのかな？三つ窓で一つパッチです。これも50シリですね。色か、ただ単に。さっきも赤パラですね。うん。はい。2割8分ぐらい乗ってるんじゃないですか。で、ホームランも、まあ、あともう少しで2桁いくんじゃないですかね。っていう。まあ多分、まあこのままいけば、まあ2割9分でホームランが20本ぐらい、25本ぐらいいってくれれば、ね、ルーキーオブザイヤーもね、視野に入るんじゃないかな。でも結構今年ピッチャーがいいんでね、うん。はい、ギャレットさんは紐パッチンの99。これも赤パラですね。お、イチローさんのパラレル。199。アッシビーさん。で、シアトルに、ブレイグマン。うん。バーガーはかなりいいんじゃないですか。まあ、ワンダーが PB でも2回出てますけど、まあ、ワンダーさんはまあ人気が先行こうしてる状態に今なっちゃってますけど、調子が落ちちゃってますんで。バーガーさんは成績で言ったら全然当たり、なんじゃないですかね、多分。まあ、パニーニさんの管理はちょっとわかんないですけど、どうなってるか。ゲレーロとアロザレナ。で、パラレル。クリブラの149。で、ブックですね。はい。まずは、二つ窓のダスティン・メイダー。どうですかね、状態は。こっちがなんか、面白い記事になってますね。なんか、左側、ほら。裾のところね、これも赤パラですね。99の1番だ。はい。で、ちょっとブックは一回置きますね。両手で見ないといけない。よいしょ。はい、ホセラミさん199。ディバース。マーシュですね。で、ロート、スタントン。はい。どうでしょうか。あ、グレイさん。はい。グレイさん、白生地に青スティッチ、ブルースティッチなのかな。50枚限定ですね、3番。うん、となりました。はい。まあ、ブックはね、うん、グレイさんでピッチャーでしたが、トゥルー・オブ・ザ・トレードのね、ルーキーサインのところが、ジェイク・バーガーという。多分単純に数字だけで見たら、彼が今、トップ？ルーキーの中だと。っていう感じですよね、多分ね。ワンダーもまあ、今どうしてんだろうな。ずっと出てましたからね。あとは、デラックルーズさんとかも結構、初め良かったんですけどね。
で、3オート2メモラパターンでしたね。はい、ということで、メモラ2つと3オートですね。はい。まあ、ピーターソンもまあ悪くはないですからね。いいですからね。はい、ということで、またぜひね、チャレンジしてください。ありがとうございました。